た。いつもいるね、そこに姉ちゃんとね。おはよう。お、ランランが通った今。ランラン早い。ランラン起きてたね。ふみふみしてる。長。ふみふみ長。いつまでやるね。いつまでやるね。まだ寝てますか？まだ寝てますか？ママ。まだ眠いですか？いつまでやんねん。まだやってた。よし、起きるか。起きますよ。動かねえ。よし、そろそろ里芋が収穫できるな。初霜ですね、今年。もう収穫しないとダメですね。よし。
お静めなさらぬようご協力にお願いします。
さっきですね、こんにゃくパークで買ったものがこの大根ですね。100円でしたね。こんな大きくて。それと、この下仁田ネギですね。大きい。これが豆腐なんですけど、6個入ってて100円ですね。安い。で、今、道の駅で買ってきたものが、このごぼうですね。で、人参。で、これですね。柚子ですね。柚子こんな大きいのが4つ入ってて、150円でしたね。これはまたね、この柚子使って色々できるんでね、楽しみです。最後にね、ちょっと寄ってみたいところがあるんですけど、この道の駅のね、すぐ近くなんですけどね、楽山園っていう大きなね、大名庭園があるんですよね。昔織田信長の次男の織田信夫っていうね、大名がいて、その織田信夫がですね、治めていた土地がこの辺りなんですよね。その時に作った大きな庭園があるんですけど、それが、楽山園って言いまして、この時期ですね、すごい紅葉が綺麗みたいですね。ちょっとね、それを見に行きたいんで行ってみましょう。ありがとうございます。